あやめはなちゃん、バンドマンみんなメンヘラ、よろしくお願いします。お願いします、ヒカルです。お願いします。お願いします。久しぶりですね、はい、なんかヒカルさんと二人聞いてこういう風にやるの。うん、そうですね、何年ぶりですかね。ハワイの復帰動画やる気ないんか。あのハワイの復帰動画で1万円かけるので帰りました。撮った以来ですか。やりました、やりました。懐かしいなぁ。いやいやいや、ということで今日よろしくお願いします。はい、あのですね、今日なんですけど、はい、まあ、ヒカルさん最近絡んでるのレペテン地球さんにいらっしゃるじゃないですか。あ、はいはいはい、とんでもない影響力をね、はい、飛ぶ鳥を落とすみたいな。何ですか。そうそう、変わってます。あ、大変やん。偉そうにマイスさん、こんな壁こんな壁にこんな合ってます。どんな壁に着てる服デュオールです。それデュオール。はい、どうぞ見ようか。ほら、はい、デュオールですよ。うわ、カーディオール。何がしたんや。この柄、色違い持ってるぞ。きっしょ。めっちゃ広いやん。これだけやったんですけど、新作入ってられて。しゃべんなよ。ちょっと泥棒すんなよ、ここで。こんな豪華な動画やったの。舐めてんのか、お前。あいつ結構これ豪華な動画やからな。ヒカルなのに舐めてんの。ということでちょっとやっていきたいんですけど、レベルチクさん、最近ヒカルさんコラボされてるじゃないですか。まあ、で、言うても僕、まあ、会ったことないんですよ。はいはいはい。で、まあ、あの動画で見るキャラで言うと、まあ、いわゆる僕も同じような属性というか、まあ、ちょっとあの、夜の人が、ね、夜の、はい、はい、夜系の主さんめっちゃ合うんですよ。はい、もうほんまに大体僕の動画出る人は誰、メンバーの誰かとエッチしてるとか、はいはいはい、そういう感じなんですよね。はい、で、あの方たち、もうこれ僕もシリーズ3作目なんですけど、はい、殿下の宝刀の100万円、今回500万円も用意しまして、おー、はい、まあ、ヒカルさんがいる中で1000万出せないじゃないですか。1000万はヒカルさんでしょ。はいはい、本物ですね。はい、本物の500万ですね。すごい。あの、これね、今から全部帯を取っていって、はい、で、これのいくら置いてるか分からんっていう状態で、今からリビングの方に隠しカメラもう2台設置してるんですよ。はいはいはい、で、今からレベン地球さんがもうあと1時間後ぐらいに来るんですけど、その時に、このリビングのサイドテーブルの上にバーンって雑に置いてくるんですよ。これだから前もやってるんですよ、マミコブさんの時、はい、全く同じこと、500万で、はいはい、で、これ触れてくるでしょ。で、いやいや、今動画でちょっとなんかリアル会社なんかやってたんですみたいなこと言いながら、あそんなキャラじゃないでしょ。1万2万取るキャラじゃないですか。いやいや、こういうことでしょ。これを見たいと思う。そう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 、それが見本ですよ。まあ、サイドテーブルに置いておくんですか。ちょっと対象年齢低いと思うんで、ちょっとあの小学生の子供とかが何言ってるか分かんないなって、こういうことするんだよっていう、テロップもつけへんし、はい、はい、そうです。ありがとうございます。はい、そんな小学生の書きいらないです、僕は。視聴者そんなのいらないです。書いてください。で、バーッと雑に置いといて、いや、これ分かんないんですね、うわ、すごいですねって、多分リアクションになるんですよ。ああ、そうですかねって言いながら、僕とヒカルさん、コンビニ行ってきますって言うんですよね。はい、なんで、あとのお楽しみなんですけど、映像でとりあえずどうなったか、こっちもあとのお楽しみなんです、それは。要するに、レペゼンがお金盗むのが盗まないのかってことですね。ぶっちゃけです、それだけです。簡単に言うと。そうです。まあ、確かに、こんだけあったら、1万、2万抜いても分かんないだろう。ぶっちゃけ分かんないです。で、これ、いくらあるか分からんっていうふうに言うんで。で、それで、言うてもレペゼンさん、あんな感じなんです。裏ではどうだろうと。はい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 、いらっしゃる方が誰でしたっけ。 DJ 社長、はい、リーダーですね。ほい、あと銀太、はい、3人、まあ初期メンツですね。うん、初期メンツだとその3人です。あ、そうなんですか。はい、まあ、その3人が今から来るということで、まあほんまに絡んだことないですから。まあ確かに、ちょっとあったぐらい、ちょっとあったぐらい。僕はまあ全員と一応絡んだことあるんで。あ、ですよね。はい、だから盗んだら盗んだらって今後やりにくいでしょ。しゃあないです、それはもう。あんな炎上しないでしょ。まあこれ盗んでたら炎上するでしょ。いや、多分しないです。しない多分しないです。うそやん。はい、マジで。行くんやったら逆にもめっちゃ行ってほしいですよね。あー、まあ逆に、はい、ちょっと1枚に変えたらちょっときつくないですか。逆に、はい、まあ、1枚よりちょっとせこいように見えちゃいますよね。そう、はい、笑いとしても成立しないでしょ。確かに、リアルすぎて。確かに、全部言ってたら、あー、逆におもろい。なかったよ、そんなお金って、うん、さっきまでそのお金話してた。だからレペゼンさんが普段動画で見れないの、あんな、まあ、いわゆる言い方悪いですよ、中二病というか、ああいう感じでやってる人が、はい、裏でカメラ回ってないってなった時にはどんな感じなの、トークどんな感じなの。そもそも、まあ、盗まないにしても、はい、これ見た時の反応、置いてある時のチラチラ見んのかって、はい、そう、大丈夫、要は谷間が見えてる女の人のおっぱい見るかのように、そうですね、やっぱ見ちゃうと思うんですよ、はい、まあ、多分さすがにこの現金あったら。確かに、僕でも多分見ますよ、これあったら。まあまあ言うてもね、言うても誰でも見ると思うんですよ、はいはいはい、どんなリアクションなのかって言いながら時に触るのか触らないのかも大事じゃないですか。確かに確かに確かに、はい、で、誰かが無茶するのか、社長がなんか注意するのか、社長が行くのか、はい、命令するのかとか、確かにそれ、まあ、リアルな映像がちょっと面白いですね、はい、見たいってことですね。だからもう盗んだらもう今後コラボ一切なし。はい、あ、いいんですか。はい、いらっしゃい、いんですね。いや、僕はしますよ、別に。僕が関係ないんですよ。あ、で、僕もしますけど、影響力だけもらいたいんで、これ夏はね。ということで、ちょっとモニタリング、もう今からセットして、はい、はい、で、カメラはもう内定で、もう見ないようにして、そうですね。1個はあの草むらというかね、僕のこの、観葉植物の中に入れてると、はいはいはい、あそこは分かんないですね。はい、で、もう1個はあのその壁のね、あの裏側のところに入れてるんで、はい、その2つですね。OK です。やっていきましょう。とりあえず、準備してみましょう、まずは。はい、OK です。はい、ということでね、来ましたけど、このこっち側のカメラ、これちょっと、はいはい、あの、もしかして見にくいですね、これ黒くなってるかもしれないです、はい、こっち側にも1個あるんですよ。あ、こっち側に草に隠れてるから、はい、カモフラージュになってると思うんですよ。確かに分かんない。で、置くところがですね、はい、ここなんですよ。
ここ、ここに置いていくんです。で、多分カメラで押さえてると思うんですよね。2つ押さえてますよね。見えます？あ、見える。ギリギリもアップにしか見えるかもしれない。あ、マジっすか。はい、もうちょっと前に出します。この前か。そんなめちゃくちゃ大きくは映ってないっすね。はい、ちょっと、よいしょ。こんな感じどうすか。あ、そんなんでいけると思いますよ。こんな感じでいいですか。あ、いけます。いけます。いけます。はい、いけます。ここにこんな感じで置いていきます。はいはい、はい、もう前回のネタと一緒ですよ。というわけでこんな感じで置いていきます。はいはい、はい、で、もう言うても来るんで、来たら僕らこれゲームやって使ってたんですっていうだけですよ。はい、それだけです。もういくらだかわかんないです。もうこれ500万ですからね、一応言うてもね。あと待ってくだけです。まあすでに僕は2万ぐらい抜いてるかもしれないですけど、ね、それは嘘してないでしょ。まあ、ということでやっていきましょうよ。というわけでちょっと待っていきましょう。みんな一緒に来てなかったらどうしよう。来てるでしょ。あ、来てるか、来てる、オッケー、来てるわ。おれっす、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 おれっす。あ、もうあの今撮影してまして。あ、そうなんですね。おれっす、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 お邪魔します。めっちゃこれ分かるじゃん。え、やば、え、なんすか、なんすかこれ。あ、いやいや、これ今撮影で。何の撮影してる。あの、闇のゲームなんか、前回かなんかやってたんですよ。結構ね、カイジだ、カイジに。え、本物です。本物の。え、カイジって何でした。え、もうこんなに、こんなにいっぱい持ったことないです、お金。いや、今これを、今月分。今月分。ここデッキで、お金使って、この勝負みたいなやつなんですよ。いや、もう全部同じやつ。全部同じ。全部同じやつ。攻撃力も守備力も全部一緒やつ。説明するとややこしいんですけど。マネーバトル。うわ、いいな。あ、これ。もう撮影終わって、これもバトル、これでバトルした。それでバトル。銀行とバトルしたんですか。喋んないの銀行さん。喋った方がいいですよ。いや、今から喋っていきます。まだ初めて、僕人見知りなんで。今から言います。今から。一旦僕らコンビニ行ってくる。何か飲みたいのあります。僕らも飲みますし、ここら辺でも全く。あ、そうだ、そういえば、そういえば僕ら帰ってくる。帰ってくる、いやいやいや、これまあいくらぐらいあるか分かんないですけど、これで適当にいくらあるか当てるかじゃないんですけど、そういうのやって最終お金の機械で集計したらいくらあるか分かんないです。ああ、もうブルーッて。お題どっちも分かってないです。より近いの当てた方がポイント高いみたいなゲームでやってるんです。ああ、勝った方がもらえるなら参加します。いいですか。行きますよ。はい、僕モンスターだよ。モンスター。じゃあ僕やってみる。オッケーです、オッケーです。社長、あ、僕じゃあお茶欲しいっす。あ、わかりました。すぐ近くなんですぐ帰ってきます。あ、じゃあすいません、15分ぐらいです。はい、あ、そうそう、あれしまた来る時インターホン押すんで開けてもらえない。あ、はい、わかりました。いや、もう絶対開けないです。あ、わかります。来た、俺ら来た。今日、何枚か抜いてないですか。だって、いくらかわかんないですよ。わかんない。いや、しかも逆にそんなお金持ちだし、俺らが全員で怒るのは恥ずかしい。何枚か分かるんですよ。全然、すぐ戻ってきます。金魚一匹ぐらいいなくなっても分かんないですよ。いや、ここに金魚いないです。絶対いないです、金魚いないです。絶対のために企画撮っとくよ。確かに、すごくない。いや、だってこれいくらともめっちゃ言ってるんだ。あ、言ってたんだ、前回電気じゃあ、この上の電気とかこれが10万とか、それが10万とか。え、だってもう見てよ、音がついてるんじゃないですか。ちゃんとこうやって本読んでるのがすごいなと思う。確かに、聞いた絶対読めやろ。いや、読めこんな8円ぐらいかかる。これ結構本読んでる。あ、いや、でもこっち系読まないです。小説系でしょ。 YouTuber の作り方とかもうすごいっすね。それ YouTuber の見ることじゃん。しかもヒカキンさんじゃないっすよ、これ。僕、この人見たことあるっす。僕もあるっす。え、ヒカキンそんなんやったなんとか TV エビデイ YouTube ゲロク勝手に去ってんかよ、お前。やばい、絶対こんなん高いね。そう思った。高い。あ、これ俺さ、ここにここにこの前お金入ってなかった。めっちゃ、あ、入ったっす。あ、じゃあ、で、こっちに入ってます。あ、おぉ、別です。あ、やばい、やばい、やばい。違う、社長。いや、もっといいの、もっといいのあるっすよ。そんな、そんな。いや、その前、あれ、ここ、あんくらいの金額ここに入っとったよ。確かに、入ったね、この前、ここに1000万円入っとったよ。確かに、入ったっす。いや、でも、俺多分あれ、わかるけど、僕、あんな500もない、500もないだ。いや、僕、こんな数のお金、触ったことも見たこともない。うぃー、やばい、されて、ギタ、うわぁ、おるかい、全然嬉しい、全然嬉しい、全然嬉しい、うぃー、嬉しい、嬉しい、嬉しい、いくらぐらいかも、え、風に見ます。いや、風にやったもん、さすがに。確かに、こんなやったことない、俺。いいやろ。
いや、なんか今週石油めっちゃ出てるの。100万円だけ、ま、理解できたら大体いくらかわかんない。確かに。あ、そうか、それ取ったらおかしい。あ、最後ちょっとバラバラじゃん。見てください、今月ほら僕んちのベランダから出てる。そうなんだ、ベランダ出てる。いやだけど、あれだね、社長一回キャバクラ行ってから、そのあんまりお会計つかないけど財布の中にこんなにやってた女をさ、ちょっと動かしてみたいな。この人だよ、この人だよ、蓋しようみたいな。そうそう、一緒だね。俺らがキャバ嬢やったら絶対ついていく。絶対ついていく。これないかも。いや、でも500万はないと思う。400万と500万の間ぐらい。400何万とか。これないの？いや、全然数えてないよ。こんなにちょっと黙って。パラパラやろ。それだけで興奮しとったけど。でも、なんか触ってたらなんかやれけん。ちょっとなんか、さっきの並び方がどんな並び方でしょ。すごい、てかこれ日本刀だよ。これすごいけど、これいくらするとかいな、そもそも。社長、絶対自殺しないでくださいよ。絶対自殺しないでくださいよ。やめとってさ、これ本物だよ。ふぅ、マジで何か。ちょっと、触るのすら、こう、シュッてシュッてして。本物かどうかも、え、やめてください。マジ、日本で一番切りやすいんで。日本で、日本刀、マジで世界で一番切れるもの。でもこれ、顎で食べる、ゾウがやばくない。え、確かに、確かに。こうやってさらに一度切れる。ここの噛む力が、えげつ、さらに。かわくない。ジャンガリアンハムスターっす。ジャンガリアンハムスター。じゃあ弱い。ジャンガリアンハムスター。俺の辞書の中にはジャンガリアンハムスターおらんかったよ。ジャンガリアンハムスター。結局、いかがくらいと思います。ああ、まあ、いや、でも、あとは答え聞けるよ。あんまり、場所変わった方が。僕ら散々触ったっすよ、もう。もう、今さら。よく。え、それ変なスタンプ戦どうせこれ。でもなんか、これ変なスタンプ戦。これ、何だろう。こんなんやばいよ。社長、女の子がこんな持ってきてめちゃくちゃブスなんですよ。抱かしてください。じゃあどうします？やる、いや、やるにした後、そいつこっ〇〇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 〇
俺初めてです、こんなの。俺ここ家もう誰もらんとか言うのなんか前来た時結構いろんな人の方いやまあでもこの家見たてやけんなんかもう それ見たしかも前回さ、うん、もうそこにさなんかもう1000万ぐらい取ったやん。あ確かにそれ見たてやけんなんかもうそれ見てもあれじゃない、いや触れるのはすごいっす。俺リアルこんな体験を触ったことやんね、マジで触ったことない。こんないい経験できたもんね、いい気でめっちゃいい。ちょっとまとめたプラスかな。今日来てよかったでしょ。来てよかったっすだってもう、じゃあ今日両手に刺す企画なんするそうです。いやでもこれ取れた触れたんでもう満足です僕は。すごいっすですね。これ触った。これパクリの OK ですよ。おっ。気づくのかみたいな。半分じゃないですか。いやでも僕たちぐらいしかいないですよ。楽しいですよね。だって半分になってだってもういから分からんって言ったやつ。でその後ヒカルさんとかが計算して300万でしたってなった時に確かに少なくねってなるのかならないのか、ね。あなるほど。俺らを疑うのか疑わないのかみたいな。でも確かにこんだけやっとったらさ、なんか僕たちの意見変わらんくない。これこんだけ取っても分からない。こんだけ取っても分からない。ちょさ。じゃあだけそれをどっか隠しといて、なんか俺らカバンに入れとったら絶対言われる。確かにだけなんかどっかタンスとかに隠しといて帰ってきた時とかに「ペット!」って言われるかで疑われるかどうか。確かにちゃんと2万だけは抜いてくっすよ。確かにじゃあ俺3万。やばい。僕冷蔵庫もうじゃあそれ抜きすぎちゃった。多分分かんないです。コンビニ行ったわけですごい勢いで帰ってこられたら困るけど、すごい勢いで取らないやるけど、とりあえず金がいっぱい大量にあって、これはやばいです。石油王。こんだけ取ったんよね。隠した時に、帰ってきた時に金が少なくなったら気づかない。でも、金ならうなるほどある人じゃない。これも俺らのポケットが入っとるから、こいつらマジで取る。あ、でもお前、このままあれば、あれか。まあいいよ、まあ、さすがに冗談って傷分かると思う。いや、バレなかったら持って帰ります。それでもそうですね。バレなかったら持って帰る。バレなかったらなかったのと一緒やけど。確かに。ということで、今俺らを置いて金置いて、だからコンビニ行ったけん、これで戻ってきたときに、あの、気づかんの。こんくらいだって気づかんようなら、もうこれはじゃあもらう。それもらう。気づかない。何とも思ってないけど、そうだよ。だって、じゃあ分かんと思う。お金大事にできてない。俺らはよっぽど大事にしてない。最強の人としか見ない。お金を大事にしてないから。じゃあ、いいやった。だけど、こんくらいはもらう。
ほら、気づかんかった。で、気づいたらちゃんと返そう。そうしましょう。そう。でも、歌、まあいや、まあとりあえずそれでいこう。よし。この位置、このチンコ相当幸せっすよ。やばいっすよ、僕自分の。だって、フェアされるより幸せっすよ。ほいのこか。まあこれでギャグって分かるの。これマジ取ろう。マジ取りに来たって思われたら、なんか俺もね。チンコになったら絶対ギャグって分かるけん。なんかガチガチガチ言う。チンコが邪魔をする。すごい気づい。チンコがでかいけん。よし、じゃあこれで。これでいこう。いきましょう。完璧。え、マジリアル持って帰るよ、これ。三分の一で開けよう。あ、そうしよう。そうしよう、三分の一。社長違うんですよ。いや、気づかないかも、ぶっちゃけマジで。マジで気づかないかも。確かに、気づかないかも。じゃあ、タバコ吸おう。てか、マジ、アホやね、全員おらなくなって。いや、やばいっしょ、いや、僕らっすよ。はじめ社長とか、ヒカキンさんとか残すなら、私も。俺らっすよ。いや、マジでお金どうでもいいから、近いけん。いや、確かに。ラファエルさんとかヒカルさんって、はじめ社長とかヒカキンさんとコラボしたことありますか？ないと思う。いや、開けなかったら僕らですよ。そうですね。開けないですよ。ちょっと出てきて。なんかその…はい。あ、です。入り口の方。あれレッドブルはい。こんにちは。シャンパン入りました。よし。まさかのシャンパン。全然ない。頼まれたもん。なんもねえ。なんもねえ。なんもねえ。頼まれた。シャンパン入りました、一応。シャンパンはやばい。しっかり冷え通し、コンビニに絶対売ってない。絶対桜行ったでしょ。私の将来期せないか。プライベートでシャンパン飲まないですか。炭酸苦手なんですか。そうなんです。え、そうなんですか。そうです、全然飲まないです。そうなんですか。酒は好きなんですけど、シャンパンマジで飲まないです。あ、そうなんですか。日本酒とか、そっち系の方は。そうなんですね。そうですね。僕はどうしますか。いや、僕たちのマジ前考えてたんですよね。ヒカルさんなんか取りたいんですよ。あ、これとか。それとか行こう。だからちゃんとユーチューバーになるんですか。確かに。今から。やばいっす。え、結局それいくらあるかわかんないっす。これはそうですね。わかんないですけど。なんか。いや、あれっす。どうしますどうしますまだわかんないです。そうです、わかんないです。あーどんくらい入ってるかわかんないですよ。あーどうしたら、これパンツと間でよかったんで。いや、まだわかんない、大丈夫です。僕が聞いたら股間に入ってない。違う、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 違う。僕が、どうしたら、ラファさんがここに入ってるっす。ラファさんが入ってるっす。いや、そんなもろいね。大丈夫、あー、おはようございます。気づくか気づかないか。あー、おはようございます。うわ、もう100万以上いってる。100万以上いってる。